海賊として賞金首になっているだけのことはある。へえ。実の親を足毛に。てめえで仕掛けといて何を今さら。まだ親だと言い張るその発言にも気をつけろ。お前は帰ってきた我が息子だサンジ。槍を向けながら言う言葉か。強い。レイドスーツも着てないのに。俺は茶会さえすれば海賊船に戻る。結婚はしまいだ。まだ言うのか。要はビッグマムとお前らに縁ができりゃいいんだろう。俺がどこで過ごそうが関係ねえ。そんな勝手をすればビンスモーク家の裏切りとなる。ビッグマムが許すと思うか。その後のお前らの運命なんて興味ねえよ。俺は仲間たちの首を守りに来ただけだ。家族を捨てるか。お前らが家族なわけねえだろ。